お昼ご飯食べに来ました。KFC 初めて。実はこの KFC のすぐ横のあそこの黄色いショップがアライメントとかやってるショップみたいなんで、できなかったらすぐ戻れるからめっちゃいいですね。ドリフトシリーズっていうものに参戦するためにやってきたんですけど、とりあえず前回壊れたリアの車庫帳じゃなくてリザーバータンク、別端式のタンクが壊れちゃって、で、それでオイル漏れをつけたんです。でそのタンクが燃料の配管にもぶつかって、燃料の配管がからもう燃料が漏れて結構危ないですけど、それでエンジンが不調だったっていうことらしいです。で、まあそれは一旦レザーバーを直したので大丈夫でしょうっていうことだったんですけど、とりあえずそれよりも先になんか不安じゃな足回りがワイズハブに変わっているっていう、私はびっくりの展開なんです。新品のワイズハブが出てくれたから。乗りやすくなったのはどの部分？あ、めっちゃアングルが増えたから、あのスピンしないですね、うん、前は全然切れかけがなかったから、ちょっとあれなんだ、カウンターが遅れたりするだけですぐクイーンって回ったけど、今は全然余裕があります。何が変えたの？多分何も変えてなくて、プラグを洗ったりとか、ちょっとエンジンの調子を見てもらったからテスト。
ada nempel. Boy, setirnya katanya rada berat, Boy. Apa begitu dia full lock, dia ada yang nempel ya? Kayaknya ada. Hah? Antara itu atau kedua steering rack-nya dikurus ya, Tio? Ya, mungkin. Baru, tapi kan bisa aja. Tapi kita ada spare lagi sih. Coba lihat, takutnya full lock ada yang mentok. Atau ini, ininya apa? Steering, Pak. Motor power steering. Oke, okay, cek. Barangnya oke? Okay. Ya, yeah, I think the coil. Oh, okay. No. You want more grip or not? Or enough with this? I mean, in this track, I think it's enough. But I don't know if I go different track. The track is not as big as the one. Track, yeah. It's only like a okay. Half maybe or 30%. So okay. I think it's almost same.何をテストするの？どうしましょう。普通に走ってみます。ファーステポンプ、ファーステがちょっと直ってるかどうかチェックしてですね。あとはなんかあんまこういうとこどうやって走ってるかわかんないから何したらいいと思いますかとりあえず撮影用の走りを忘れました、はい。リアの感触ちょっと変わった？何か。いや変わりました。変わりました。なんかリアスペーサー入れたんだって。うん、なんかねもったりしてる。もったりしてる、うん。重たくなった。回転上がるのがグリップが増してるって感じかな。本番このコースじゃないからね。ここで。だからまあ一旦彼らのおすすめのやつを走って悪くはなかったんで、だからまあ次のコースでどうかですね。私別にここまで大してそんなにパワーがあるわけじゃなくて。もう26がそもそも入ってるからここまで外に出す必要ないかなって。結構出てるよ、結構出てる。あらまあ OK Yeah, can't be the table, brand new. ただのシリコンソースだった。あー、よかったね。うわ、ちょっと待って、どうしたの練習、どんな感じでした？今日の練習は、何があったんだっけ？テストだよね。そうですね、テスト。まあ、とりあえずターボ変えて、エンジンも3リッターになって、新しくセッティング取り直し、ワイズファーブも入ったんで、まあ、それを様子見だったんですけど、とりあえずターボちっちゃくなったのは良くなった。前よりかは下がある。ただちょっと上はない、前より。で、ワイズファーブも、なんかハマってたら嫌だなって思ったんですけど、思ったより切れ増して、ちょっと私がカウンター遅れてもスピンモードにならないから、その辺は良かったなと思いました。ただなんか途中ブーストかかんないとかなんかプシューって言ってるみたいなのは、カービンのとこのパイピング、通常だったら結構そこはみんな熱がこもるところだからパイプ溶接しちゃうんですけど、なんかそこのところがシリコンホースになったんで、そこが裂けてダメだったっていう感じだから、まあ今日ショップに持って帰ったらこう溶接してくれるとは言ったんで、まあ、それが治れば大丈夫かな。でもとりあえずね、マジでね、少し乗りやすいです、前より。本当、前は切れかけが本当なかったんだなと思って。
て。フロントよりもリアのね、トラクションをもうちょっとアクセル踏んだらちゃんとリア荷重で走れるようにってところだけ前回は意識してたんで、やっとフロントに行けました。よかったです、はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。おはようございます。今日は公式練習日、アンオフィシャルだから公式じゃない練習日。何それ。アンオフィシャルって書いてあったんで、昨日は、なんだっけ、あ、タービンのところのホースが裂けたんで、それを持って帰って直してもらって、で今は、ワイズファブをつけたのに、なんかアッパーの向きが昨日逆についてたらしいんで、それを今直してるって感じで、アライメント、まあ、ちょっとコースが、なんだろう、大パワーな二足長めの車向きのコースっぽいので、ちょっと二足足りなさそうな気がするんですけど、頑張ります。走ってみないと分かんない。そうですね、はい、あるあるです、あるある。トイレから、はい、帰ってきました。まだ何かが終わってないようなんで、もうこれ今練習始まってるの？始まってるはずだね。何人だって。本当だ、みんな埋まってるから。
と分かった、走りで分かったもん。腹立ちました。でもなんか雰囲気がいい感じ。Dan selamat bergabung juga untuk teman-teman semuanya dari WDC putaran yang ketujuh dan juga pro putaran yang ketujuh dan juga untuk pro putaran.
なくなっちゃう。なんかね、うん、ここがちゃんとバーって全然いってほしいから、アングルステップ程度届かないでしょ。だからここはスムーズさが大事だから。これはゾーン1じゃないもんね。1関係ない。向こうの黄色いやつがゾーン、タッチアンドゴー1。何してんの？化粧を落としてます。なんでフォトセッションだったんで一応化粧しましたけど、どうせ汗でボロボロになってひどくなるじゃないですか。だから化粧を落として、化粧なんだ、日焼け止めだけにします。斬新だね。新しい。WDC 出ることも分かんなかったっていう。一本練習できる。コースも分かんないし時間も分かんないし。ね、難しい。いつ今。さっきだってコースから出ろって言われてることしか気づいてなかった。壁に向かって使って左フロントが壁に向かってそのままアクセルしてください。ご覧の皆様、お疲れ様でした。
穴開いてる、パッと開いてる。水浴びです。気持ちいい。まあ、本当は笑い事じゃないけどね。やばい、いつ順番が来るかわからない。ここに呼ばれるの3回目やっぱ違ったっつって。アンブレラボーイ、yeah, アンブレラボーイ、アンブレラグルーインインドネシア。乗るの嫌がってる。暑いところに入るの嫌がってる。
かったんじゃない？もはやわからん。とりあえず戻るよりかは良かったかなっていうのと、うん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 、とりあえず踏みちぎる作戦で、うん、踏みちぎったら重たくはなるけどまだ戻ってるぐらい。外から見ると戻ってるのわかんないから、はい、それしかないと思う。リアスが落ちてピーって言いながら走ってたからちょっと怖かった。とりあえずメット脱いで水飲もう、はい、水槽から帰ってきてすぐデニースクラスの W2S 決勝で、あ、見て穴開いてる。なんかめっちゃ濡れると思ったらおしっこする。ちょっと待ってね、これ脱いで水抜くわ。Ready, just ready. One to the bus.
しいとこ入ろう。はい、夕方の4時です。これからテニスの大会 WTS のファイナルが始まります。Yes, masuk ke luar. Banyak cerita yang sepertinya luar tiga roda dari track kita. Anda melihat kita di sini ada ini. Ada Anderson yang sudah dilintas dengan sampai inner clip dengan sangat cepat dan langsung kembali. Yes, selesai. The greatest of all. Membuka kembali area di Sosia untuk mengejar area Tars Anders yang diri. Dan, masuk ke atas kita. Anderson menangkan. Overangle dari Ayuni. Overangle terlihat. Teresa, thank you. Arisa, Miss Johara, and Ayuni. Boleh berikan aplaus dari tribun lama. お疲れ様でした。お疲れ。